あとは掃除機かけて拭き掃除します。イエイ。はい、掃除機かけるよ。はい、雑巾がけするよ。どんぐらい真っ黒かな、この板一枚で。うわ、真っ黒やな。2枚で雑巾1枚終わりじゃん。なんでしよう。真っ黒。だよー。雑巾がもう真っ黒すぎて洗うのに混ざるね。よいしょ。そしてお湯がないから水がもう冷たいのよ。なんかもう一回こうなったらまた真っ黒になる。これが真っ黒になる。ああ、やっぱり相当か。また真っ黒になっちゃうんだね、これ。なるね。全然だな。参ったな。色拭きしても全然か。これダメだな。結構頑固だよ、これな。うわ、真っ黒だな。何回拭いても。困ったな、これ。ティッシュで拭くか。これ、何回拭いても真っ黒だよ。どうしよう。ティッシュで様子を見てみよう。濡らしてさ、こうティッシュで拭いたらどうなる？あ、真っ黒だな。あ、こりゃ綺麗にならんぞ、これ。いくら拭いたって。このぐらいが限度か。うわ、汚な。どうしよう。どうやったら綺麗になるんだ、これ。うわ、こりゃ永遠だよ、また。永遠なのかだよ。地道にやるのか。あれか。どうやったら歯ブラシ。野外だよ、これ。いや、野外だよ、これ。はい、雑巾洗ってくるぜい。洗ってくるぜい。まあ、ここはさ、床を張るからここまできれいにしなくていいっていう話もあるけど、でもここにホコリがあるの嫌じゃん。いや、土があるのない方がいいじゃん。汚いもんな、まだ。終わらないことやってないな、俺。雑巾もな、こんだけかけてダメか。時間かかるぞ、こりゃ。
この家から砂をなくそう、火をなくそう。こっちの部屋はね138年なんでね、一番古い感じするもん。はい、動機上がってきます。はいよ。まあまあ少しは綺麗になる。少しだけ実感が来た。少しだけね。わずかだね。わずかにね。これがでも一番汚いと思う。他の部屋で。なんでかって障子の向こう屋台が多いから。ここに砂ぼこりが入らないようにね。していかないとね。半分側はしたけどね。でもね、綺麗になっている実感はあるよ。真っ黒焦げにはならなくなってきた。隙間をやると黒いんだよ。